はい、こんにちは。森のワークベンチ、ザトンでございます。ドカティの方が塗装の乾燥待ちですることがなくなったんで、スタングちょっと進めてます。で、前に、一個前の動画、マイクロのね、メタルホイールアドヘッシブ、これを使って貼ったとこやったんですけど、現実的ではないですよね。入手困難なノリなんで、今日は、こっちでやってみて、こんな感じなのかなと見えてきたんで、その、マニュアルというかね、やり方というか、自分もこういう方法に行き着いたんで、ただ忘れちゃうんだよね、僕も。やり方を。だから動画に残したいと思いまして。どうせね、動画に残すんであれば、YouTube 上げちゃった方がいいですから。で、まず、こんな牛乳パックの裏ですね、例によって。ちょっと乗っけてやって。で、水ね、この濃度なんですよ。どれぐらい水で薄めるか。2種類。濃いのと薄いの。で、まず薄い方。この筆の、この感じですね。これぐらいの薄さ。結構薄いです。これを、まずここに、ちょっと濃いな。もうちょいです。あんまり濃いと、リベットの中に入ってっちゃって、リベット埋まっちゃうんで、貼りたいパネル。パネルはね、1枚ずつやった方がいいですね。3枚ぐらいかす、まとめてやってみたんですけど、アルミホイルを引っ張っちゃってうまくいかないです。ちっちゃいの2枚ぐらいならまとめていけるかな。なので、この今やってるこの大きい手の大きいパネルはちょっと貼りにくいんですけどね。これでやってみます。まずここにね、乗せますね。で、これを、筆はちなみに水の中にドツド入れて。で、これをドライヤーで一旦乾かします。結局ね、これ自体はほら、柔らかいもんと硬いもんの接着なんで、硬いもん同士には向いてないんですよ。ただ、そう引っ張るもんでもないですからね。こういうとこでこうめくれてこなければいいわけだから、で、今ここ乾かしたらですね、ほぼこの大きさの、ほぼこの大きさのアルミホイルを切り出します。で、切り出したアルミホイルに、さっきの水で薄めたのよりも、ちょっと濃いめ。だから、これぐらいですね。筆でほら、さっきよりも、糊が筆に残るでしょ。それをここに塗ったくってやると。
で、これもね、本当にこれがいいかどうかわかんないですよ。この方法がいいかどうか。もっといい方法あるかもしれない。この3日間やってて、これが一番いいかなというところで行き着いたんで。もっといい方法はあるかもしれないです。で、これをね、こう置きますよね。ちゃんと糊が塗ってあるところがパネルのところに収まるように。で、こんなティッシュを丸めたやつで軽く力入れるとね、動いちゃいますから、アルミホイルが逃げてっちゃいますから。で、この段階ではこんなくしゃくしゃですよ。ここ浮きまくってますけど、この状態で一回ドライヤーで温めます。まあ温めて糊を少し乾かすってことですね。あんまり温めすぎるとプラが溶けちゃうんで、特にこのキットはね、横田なんかすごい薄いんでね、すぐ曲がってきちゃいますから。で、ここで、綿棒を使うんですけど、ダイソーで綿棒、普通の綿棒と、普通の綿棒ね。だからこっちが先の尖った綿棒。反対側は丸いですけどね。反対側は普通の綿棒ですけど、こっち側は尖ってます。で、この普通の綿棒の方が使ってたんですけど、すぐにほつれてきちゃうんですよ。で、これがね、多分この形を出すためなのかな、こう結構締まりがいいんですよね。で、ここから押さえる、アルミホイルを押さえるのは、この先の尖った綿棒がやりやすいと感じました。あとは、まあ、こんな、硬質スポンジね。硬質スポンジで、こう、まだ中の糊はね、乾いてないですから。ここも結構アバウトでいいと思います、まだ。今これ、中の糊をね、移動させてるんですよ、一生懸命。で、特にこのエッジがね、剥がれやすいんで、このエッジの側に糊を逃がしてやる。糊を逃がしてやって、ここにこう、うっすらと糊が出てくるんですけど、その糊が固まれば、エッジの方とりあえず剥がれにくくなると思います。で、次にね、パネルラインのところに、ナイフを入れたいので、そのパネルラインを明確にします。この時にね、この先の尖ってるのがやりやすいんですよ。で、一回明確にしてやって、で、ここで、この後ろ以外をまず切ります。まだ切り込みを入れるだけですね。で、この角なんかね、ちゃんとナイフの切り込みがぶつからないと、そこが残っちゃってるとね、いけないですから。いらないとこをね、剥がすときにペロペロペロって全部取れてっちゃいますからね。で、今切り込みを3本入れました。
で、これでまたドライヤーで温めると、この切り込みから中にドライヤーの熱が入って乾いていくと。これ押すとね、海苔がまだ出ますから。で、これ見えないんですけど、アルミホイルの下でね、ある程度、このパネルライン近くの海苔が固まったので、押しても出ないですね。で、ちょっと今失敗したのがここですね。これ、この線。この線ね。これ上のパネル貼った時の糊を、糊が、はみ出した糊が残っちゃってる。ここもなんか糊かなんか残ってたかもしれないな、これ。これはちょっと失敗ですね。失敗失敗。ちょっと今まだ糊が乾いてないと思うんで、その糊を落としちゃいます。一回濡らしてって、今線が出てたところを、まあ綿棒でこう擦ってやれば糊剥がれてくんで、これ、ね、時間経つと剥がれたくなくなっちゃうんで、時間が経って剥がれなくなったやつは、IPA で落とすしかないです。これ、糊がポロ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 と。まあ今塗った糊もありますけどね。これ落としてもう一回やり直しますね。じゃあ改めてね改めて、まあさっきと同じことやるわけですよ。まあ、なので、ですね、まあ、この後もね、これ、ここを貼り終わったら、周りの掃除ね、やるんですけど、周りにどうしても糊が、はみ出してっちゃうので、で、その糊をちゃんと落としておきましょうってことです。で、アルミホイルの側、こっちにビロってなったやつはね、特に今の段階で取らなくても、後で、イソプロピルアルコール、イソプロピルアルコール、IPA でね、落とすことができますから、ここにゴミがね、残らないように、最近なんか、猫の毛がね、猫の毛が入っちゃうことがあるんで、で、まずこれはね、乾燥。改めて、で、まあ、あくまでもこれは、あれですよ、まず、このやり方自体が、この、アルテコですね。アルテコのメーカーで歌ってるやり方ではないんで、あえてその間違ったやり方、まあ間違ったやり方っていうか間違った使い方ですよね。ただまあ他にその手段っていうのが見つからなかったんで、なんかこれは試したわけじゃないんだけど、これを初めてからね、いろいろ調べてみたんですけど、あ、これはなるべくこっちに出るのが少なめがいいんで、アルミホイル貼った側は別に、べちゃって広い範囲でね、乗っちゃっても構わないけれども、プラスチックの側、これから貼る側というのはなるべく、糊が広がるところを少なめにした方がいいと思いますね。だから今ここですよね。ここ。ここまで貼りたい。まあ、これならば、非常に少ない範囲、汚れるのがね。それで、まあ、この、
前回のマイクロのメタルホイールアドヘッシブ、それから今やってる、速乾アクリアね、多分同じようなもんじゃないのかっていうのは、木工ボンドですね、セメダインの木工ボンドのタイオットタイプ、あれが似たような感じなのかなって気もするんですよ。ちょっと温めますね。これ硬質スポンジ、ダイソーで売ってる超吸収、超吸水スポンジ。そうそう、で、話を戻すと、この白い糊をね、やってる間に、まあやっぱりいろいろこう、なんか違う方法がないかなって調べてみたら、あれです。これ試してないんで何とも言えないんですけど、エポキシ接着剤、この2液混ぜるやつね。エポキシ接着剤が、このエナメルシンナー、タミヤのエナメルシンナーで、緩くなる。柔らかくなる。らしいんです。今これやってるアルミホイルの下っていうのは、なるべく糊の層をね、薄くしたいわけですから、エポキシ接着剤のあの粘土だと、ちょっとまずいんですよね。どうしてもゴテゴテってなっちゃうんで、なるべく液状にしたいと。だから今これ水で薄めてるんですけどね。まあ、そんな方法もあるのかと思ってね、見てましたけど。まああれですよ、本来であれば、バイクのプラモ、今作ってるドゥカッティ、あれのね、あとその仕上げとか、やってるタイミングなんですけど、ちょっとミスっちゃって、ほんの少し研ぎ出しをやらなきゃいけないってことでね、塗料をね、今乾かしてるところですけど、まあ、それでこのマスタングにちょっと前に戻りました。これ今ナイフでこう切り込み入れてるじゃないですか、まあ、この後ここにやっぱドライヤーを使って熱を入れるんですけど、このナイフもね、ナイフの刃、金属を切ってるわけですから、すぐに切れなくなってきちゃうんで、これ切れないとね、もうボロボロになっちゃうんで、アルミホイルが。まあ、なので、新しい刃を常にね、出しといた方がいいです。こっち、こんだけはみ出してるよね。うにゃって。もうこれはもう乾いてますから。あと、このエッジの部分、ナイフで切るときにこう引くんではなく、こういうふうに押す感じ。引くとやっぱりアルミホイルが引っ張られて破れちゃうので、こう押す感じね。こんなに広く
出ちゃった。一回乾かします。で、こっからまあ綿棒ですね、さっき引っぺがした前の状態で、どうしてもね、これもあれですね、これもあれですね、デカールを貼るときの要領でいいと思います、最初はね。ただやっぱり後で圧を加えたくなってくるんで、リベットとか出すのに、まあ、その時はまあこうゴシゴシやっちゃいますからね。ゴシゴシやると当然この綿棒の傷っていうのがアルミホイル側につくんですけど、それは後でピカールを使ってこのアルミホイルの部分を磨くので、ここは問題ないです。あと貼り終わってからね、前の動画でお話した、これまだ糊がねギュッと出てくるじゃないですか、だからちょっとギリギリで止めといて、またドライヤーを使うんですけどね。で、前の動画で除光液でもツールクリーナーでもいいんですけど、アルミの粉をヤスリで作って、でそれを除光液でゴリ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 とこすりつけて、まあアセトンですね、要はアセトンでゴリゴリこすりつけて、でまあシワとか取ってやると。だから今こういうところにちっちゃいシワが寄っちゃってるんですけどね、あとどこだっけ、ここにちっちゃなゴミが入っちゃってるんですけど、それはこの後のそのアセトンを使った、アセトンとアルミの粉を使った作業で大体消えると思います。その後にピカールですね、瞬間的に結構ね光りますよ、やっぱりピカール。もうなんか変に塩が入っちゃってるから、後でそれで消さなきゃいけない。一回乾かします。で、こうやって少しずつ乾かしながら、まあ、例えば今ここ、ちっちゃな出っ張り、出っ張りリベットっていうかね、そこが浮いちゃってるんで、付け根のとこで。で、ナイフでこんな感じで、点々と穴を開けてやって、空気を逃がしてやります。これもデカールと同じですね。っていうことを。ゴリゴリやってれば、そのうち落ち着きますから。浮いてる部分というのをなくしていく。これなんだろうな、このモールドかな。ここなんかはね、開口部が近いんで、リベットの周りは傷つけなくていいといいですね。穴を開けたとこがあるんで、どれかな、ここと後ろかな、後ろ、あと今こう修復をこうたわませるとね、まだ糊が完全に
乾いてないですから、中の方で。でどうしても乾きにくい環境だと思うんですよ。完全に蓋しちゃいますからね。まあ接着はみんなそうか。一応アルテコのこの説明書では、クリアの説明書には完全乾燥が24時間って書いてありました。まあなのであれですよ、メタルフォイルアドヘッシブにしてもそんなにね頑丈ではないですから、貼り方にもよると思うんですけど、メタルホイールアートヘッシブほどの強度は出ないかもしれないんですけど、まあこれでいいのかなって感じがしますね。で、あとはこれを押さえていけば、この感じでやっていけば、あ、まだ浮いてるねこの辺。リベットが浮いてきますから、デカールよりも圧着させないとダメですよ、この綿棒でね。場合によってこう転がすんじゃなくて、こうこういうふうに反対方向に綿棒を回転させて、押さえ込んだ方がいい場合もありますし。なんでリベット大体出たかな。でここもしっかり押さえてやって、でここの掃除ね、こっちの掃除した方がいいか。ほんの少しノリが出てるんで、まあ、この手間があるからね、できるだけこっちには出したくないんですよ。ここも多分今水で落ちます。今ついたばっかの糊ですから。まあただどっちみちこれもあれですね、ピカールで磨くんで、その時に取れちゃいますからね、ここの糊は。まあ、気になる分は今水で落としといてもいいですし、まあ、こんな感じで市販の糊でなんとかアルミホイールは貼ることができました。ただその耐久性とかね、そういうのは全くわからないです。じゃあ今日は前回に引き続き、まあアルミホイルの貼り付け第2弾ってことでしたね。あんまり綺麗じゃないですけどね。ちなみにこっち乾いたところ、ちょっとあれ使ってみる、ピカールでやってみますか、どんな感じになるか。ピカールね、ピカールを、キムワイプ、にちょっとつけて、こっちの端っこに、これ磨いたかな、これさっき貼ったところで、これやってみますか。ちょっとね、これもね、周りを今貼ってないんで、あんまり余分なもん載せたくないってなるんですけど、まあ、周りだと内側だけですね。
そうか、俺もちょっとゴミがついてるんで、ゴミを後で削り取らないといけない。今簡単に磨いただけですけど、こんな感じです。みんちゃんはもうちょっと磨くんでね、まあ、こんな感じですね。じゃあまたしばらくね、スタンクの方はお休みします。それではまた。